おばあの手芸チャンネルです。ガールくんよろしくお願いします。お願いします。今日はお姉ちゃんは夜勤だよ。ラッピー姉ちゃんは夜勤に行ったんだよ。すごいでしょう。まあお仕事してるのね。じゃあノアル君もおとなしくお留守番しててください。はーい。では今日はペコちゃんの白いひげの部分をポスターカラーのホワイトで描いてみたいと思います。もう古いポスターカラーを初めて開けます。あ、やっぱりお水が出ますね。わー、でも使えるんじゃないでしょうか。こっちの方は真っ白ですよ。大丈夫大丈夫。細めの筆で試してみたいです。太くなっちゃうかな。いってみます。ここからこの辺から1回でいけるかしら。最後が足りなくなっちゃいました。しかも太い。さあ続いて細く出てくれ。いいんじゃないですか。頼む。ああ、綺麗にできましたね。水をちょっとだけ入れて、もうポスターカラー頼みで。昼間はお祭りのなんかフェスがまたあったみたいですね。今日もじゃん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 なってました。頼む。はい。今日は満月だということで、ちょっと玄関から外に出て満月を探したけど見えなかったです。
息が荒くなっちゃいますね、夫婦。えへん虫と鼻息で、ああ太くなっちゃった。なんか立派なおひげでいいか。この辺も長いのが頼む。いいですね。ちょっと白く光ってるところも入れちゃおうかな。ポスターカラー入れた時点で透明水彩だけではなくなってしまった。ちょっと真っ白を求めてしまった。次のひげもちょいと口のところから、口かな、鼻の下、口、うん、難しいよ。楽しみに見ていた連続ドラマが終わっちゃいました。来週からは高校生のピュアラブなお話を見るとしましょう。 BL です。地方のテレビでやっています。もうこれで白い毛を入れたら、あとは今日の日付を書いて下の方にちっちゃく、はあ、
ゃん。八角を描こうと思ったらただの水玉になっちゃいました。昨日ちょこっとやったんですけど、空中に背景かな、水玉模様の汚れが飛んでます。猫ちゃんって耳の中からも毛があるのね。怖いと思ってるとあっちこっちやりたくなっちゃう。危ない危ない。ちょっと下の方に白い毛があって、三毛猫ちゃんっぽい感じもいい感じ。もうこんな感じでいいですかね。うん、髭が欠けたのでよろしいんじゃないでしょうか。では完成ですね。私のラッキーアイテム猫ちゃん、オッドワイのキメラちゃん、大事にお部屋に飾ります。できました。結構感動しております。アップにしない方がいいのかな。可愛くないですか。なんか八角模様が水玉、お目目が可愛くできましたよね。はい、虹もできたし、それでは猫ちゃんは完成です。次の作品でまた会いましょう。ご視聴ありがとうございました。ではお仕事頑張って気をつけていってらっしゃいませ。さようなら、さようなら。